いつもどうもご視聴いただきありがとうございます。今は朝の7時です。今日またコペンに乗って近所うろうろ動画を撮影しに行きたいと思って、ガレージから車を出したのですけど、なんとこの黒色の車ほこりでなんか白く黄色くなってたので、少々のほこりだったらそのまま行くんですけど、あまりにもひどいんで朝の7時からこれ水洗いだけとりあえず水でほこりを流して、それから撮影の方に行こうと思って頑張ってます。それで今なんですけど、この前回溶接でこのホースを巻くところを作るという大失敗したために、これホースまだきちっと巻けるような状態ではないので、もう一回一回こうやってホースを出すのがもうすごく大変な状態です。また溶接にチャレンジして、巻けるようなホースが巻けるようなそのようななんか DIY 工夫してやっていきたいと思います。それで、今回はもう水洗いだけでささっとほこりを流して、それから現場の方に行っていきたいと思います。それで今日は今まで皆さんに紹介したことのなかった家から5分10分ぐらいのところなんですけど、野鳥の観測所っていうのがあるんです。コートベールっていうゴルフ場があるんですけど、その隣が野鳥の観測所になってますので、そちらの方までちょっと行ってみようかなと思ってます。野鳥の観測所なんでちょっとなかなか喋りながらの動画とかはなかなか難しいとは思うんですけど、てな感じで、今日はとりあえずほこりを払ってから野鳥の観測所の方まで、行っていきたいと思いますので、また要所要所コメントの方もしていきたいと思いますので、どうか動画の方最後までご視聴よろしくお願いいたします。では今からちょっと頑張って磨いて、でそれからスタートしたいと思います。ではまた後ほどよろしくです。行ってきます。はい、とりあえず私の会社の駐車場まで来ました。そしてここでローソンコーヒーやめたのはちょっと最近ダイエットしてます。訳あってダイエットしてます。それでちょっと今までローソンコーヒーに砂糖とミルク一つずつ入れてたんですけど、今回2日3日前からブラックコーヒーに変えました。というわけで、今ここ走ってるのは、国道55号線で野鳥の公園、野鳥の観測所の方に行くにはまずはの方をめがけていただいて、そして道の駅の手前を左に曲がるんですけど、道の駅の信号を左に曲がっていただいても結構なんですけど、道はつながってますので、それで野鳥の観測所の方に行きます。これがもう野鳥の観測所のすぐ近くの最後の坂になります。でここを上がれば野鳥の観測所、こちらの看板が見えますので、ここをそのまま中に入っていただければ野鳥出島野鳥公園っていうのかな、はい、観測所の方に行きます。朝これ早いんです。もうゲート開いてました。そしてもう先に野鳥の観測写真とか撮りに来てる方もおられました。てなわけで今からちょっと野鳥の観測所の方に歩いていきたいと思いますので、野鳥の観測所の風景等々をご覧ください。この右上の方に見えるのがちょっとフェンスがあるの見えましたかね。これがコートベールというゴルフ場のフェンスになります。それで、ここからが入り口でこんな感じ、右側に絵で説明してくれてるんですけど、観測小屋がまずメインのここ観測小屋と、あとこのまま突き当たりにあるのと、それと後ろ側にある3カ所が観測所になります。それでここは休憩所になってます。これ今私はこれ、西側の方の観測所の方に向かってます。行く道中も木々が茂ってて、今すごく鳥のさえずりとかすごくいい感じで、のんびり行けます。それでここが観測所になってます。それで観測所の
真ん中こう空いてるのが分かると思うんですけど、ここからカメラのレンズとかビデオのレンズを出して、あと双眼鏡で覗いたり、湿地帯沼ちょっとはっきりごめんなさい、正式名称はわからないんですけど、ここで野鳥がたくさん集ってますので、さえずりとか聞きながらのんびりやれます。こんな感じでございます。こちらはね、ここに来てる方の写真とかも展示スペースもあります。はい、ここは非常にロケーションもいい場所で、鳥のさえずりとかいろいろ楽しめるんですけど、今日は隣で草刈り機してます。草刈り機してるのでちょっとなんか気分がダウンしちゃいました。ホトトギスとかいろいろ鳴いててすごくいい空間なんですけど、今日はこれにて違う場所の方に移動していきたいと思います。はい、最近何やってもついてません。まさかの草刈りということで、音がブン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 なって、今日は鳥のさえずりを聞いてもらおうと思ってここに来たのですけど、断念しました。それでまた後日来て鳥のさえずり等々また動画撮影していきたいと思いますので、ご期待ください。ではまた次のポイントに移っていきたいと思います。ちなみにいつも撮影機材はこんな感じです。最近ね、この一眼レフカメラで、動画撮ることもあります。あとはもう GoPro、 今手持ちもこれと同じ、GoPro でやってます。てなわけで次のポイントに移動っていうか行くところないんですけど、まあとりあえず行ってきます。はい、場所を移動してきました。先ほど野鳥の公園はちょっと失敗しました。まさかの横で草刈りしてるとは思いませんでした。そしてすぐ近くなんですけど、これ多分阿南市の施設と思うんですけど、テニス場とかこの何ですかね、このイベントできるような場所とか、ここ野鳥の公園からすぐ近くなんで、鳥のさえずりもすごく良くて、初めからこっちの方に来たらよかったって思ってます。はい、動画最後までご視聴いただき本当にありがとうございます。ちょっと誰もいないところで喋るの恥ずかしいですてなわけで、今日は、野鳥の公園の方さっき行ってきたんですけど、横で草刈りブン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 やってたので、ちょっと鳥さんの声もさえずりもあまり聞こえなかったので、ちょっと場所を離れてこちらの方に来ました。そして、こちらは自然いっぱいで、緑の中、そして、木々に囲まれて、その向こうは海になります。それでゴルフ場もあります。そんなわけで、いつもはローソンコーヒーなんですけど、今回無糖のコーヒー。この無糖のコーヒー、実は私腰痛が出てきまして、それでお医者さんにいたところ、ちょっと体重減らしなさいと言われたので、甘いものを食べるのをやめました。その結果1日目で 0.5g
2日目で 0.5g、2日でなんと1キロ痩せました。これはたまたまなのか偶然なのか全く分かりません。これもちょっと1ヶ月ぐらい継続していきたいと思いますので、体重がどれぐらい下がるかまた報告していきたいと思います。それでいつもこのようなゆるい動画最後までご覧いただき本当にありがとうございます。動画の方定期的に作っていきますので、よろしければチャンネル登録の方も一つよろしくお願いいたします。というわけでまた次の動画でお会いしましょう。さようなら。ここの場所で動画を撮ったんですけど、すごくコペン気持ちよく撮れたので、ちょっと今動画が10分以上で長くなりすぎたので、ここでの撮影は次の回にまた動画まとめてアップいたしますので、よろしくお願いいたします。では次の動画でお会いしましょう。ありがとうございました。